はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学1年生の英語 Where の使い方丸1についてお送りします。で、今回はポイント含めて全部で13問ありますので、まず1回ね、動画止めていただいて、ぜひチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に分かんなかったり不安なところがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？では、早速ね、まずポイントの方からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、今回主役はこの Where です。Where。で、まずですね、ちょっとお詫びがありまして、この発音、基本的には Where なんですけど、ものによっては、まあ、参考書とか、まあ、教科書、問題集によっては、Fair みたいな、ちょっと、H の音が最初に入る発音があるんですよね。で、自分はですね、自分が学生の時に、これを Fair で習ってて、どうしても癖で Fair って言っちゃうんですよ。で、一応、動画内では Where に直していくつもりではいるんですが、あれ、Fair って言ったかもっていう時があるかもしれないんですが、そこはね、あらかじめご了承ください。では、行きましょう。まず、この where の意味ですね。意味は、まあ、すごく大事な単語なんですけど、どこって意味があります。場所を聞くときに言います。どこっていう場所ね。で、文のある場所で使う疑問詞のメンバー。これ前ありましたね。疑問詞。今んとこ登場してるのが what です。what。何ってやつね。書いとこうか。青にしときたい。この疑問詞のメンバー、これからもいっぱい出てくるんですが、このまあ二人目ですね。で、この疑問詞のメンバーは、基本的に文の最初で使うと覚えておいてください。もちろん違うパターンも、これからね、英語勉強していく中出てくるんですけど、もう文の最初で使うと、この段階では覚えておきましょう。で、今回みんなに覚えてほしいのは、この where の意味、そして使う場所が使い方ですよね。そして、この4つ。これはですね、where を使うときによく一緒に使われる単語なんです。in, on, by, under と言います。で、それぞれの意味を覚えておいてください。で、in は、まあ、一応、ほにゃららの中にと書くんですけど、このほにゃららの中っていうキーワードを覚えてください。で、on が、ほにゃららの上がキーワードです。で、厳密に言うと、この上っていう使い方だけじゃないんですよ。ただ、有名なのがこの上っていう使い方なので、今はこれで覚えておいてください。そして、by です。by は、ほにゃららのそばにっていう、だすぐ近くだね。そばにっていう。で、最後、under。under は、ほにゃららの下です。キーワードは、下にっていう。で、なんでセットで使うかっていうと、まあ、下のね、例文というか問題でもあるんですけど、where は場所を聞くんです。どこにありますかとか、どこにいますかっていう。だから、どこにありますかって聞けば、どこどこの上にありますよとか、どこどこの下にありますよとかっていうことに答えますよね。だからその時に使うんで、この子たち。だから、ぜひセットで覚えておいてください。では、問題行きましょう。まず1個目が、その猫はどこにいますか？まあ、会話してるような人ね。なんか会話をしてて、猫飼ってるよ、みたいな。え、その猫どこにいんの？みたいな感じの質問です。で、もうここに、どこっていうのが入ってるから、もう文の最初が、where から始まります。で、まあ、ここの段階では最後にね、ちょっと違うタイプの問題は入れたんですけど、まあ、B 動詞を基本的にまだ使う、自分が参考にしてる教科書はね。なので、もうね、セットで、where is と覚えちゃっても大丈夫です。使い方としては、where is ほにゃららっていうことで、ほにゃららはどこにありますかって。今ここが the cat なのね。the っていうのはそのって意味です。ザはその。ただ、これ無理やり訳さなくても大丈夫です。だから猫どこにいるっていう風に聞いてもいいんですけど、ただ、先生、言い方が悪いけど、ちょっと細かい先生とかだと、そのね、じゃあ、where is the cat? 訳しなさいってテストで出るじゃん。その時に、そのを抜くとね、猫はどこにいますかって書くと、はい、そのは抜けてるから減点だよ、みたいな。先生もいらっしゃるので、まあ、そこはちょっと気をつけてほしいんですが、まあ、これは the cat、その猫です。で、この子はどこにいますか？どこにいますか？って聞きたかったら where is? where is ほにゃららという風に使うと OK です。で、その答え方が今度ベッドの上にいますと。ベッドの上にいるよって答えたいんですよ。で、答え方も覚えちゃってください。
基本的に it's です。つまり it is で答えます。基本的に。まあ、そこはここで崩れるから、まあ、説明するね。まあ、it's で答えると覚えてください。で、大事なことは、今、ベッドの上にいるんです。ここに the bed とあります。ベッドですね。まあ、今、そのは訳してないですけど、ベッド。で、上ってことは on ですよね。つまり、ここに on を持ってくることによって、ベッドの上にっていう意味になります。いいかな？で、ちょっとね、話が逸れるんですけど、まあ、細かいことなんですが、今、is を使ってますよね。こっちも it is で is を使ってます。is は be 動詞ですよね。be 動詞。まあ、is, am, あ、他にも am と arm ありましたけど、で、be 動詞の意味っていうのは、今までみんな、ほにゃららですでずっとやってきました。私は学生ですとか、he is a student。彼は学生ですみたいな感じだったんですけど、この B 動詞他にも意味を持っていて、ただ、ほにゃららですが一番出てくるんだけどね。他にも、今回使ってるように、ほにゃららがいるとか、ほにゃららがあるみたいな。つまり、猫がいるだよね。っていう意味。ここにはですは入ってないからさ、その猫はどこにいますかには。だいるとかあるっていう意味も B 動詞はあるので、まあ一応頭の片隅で構わないんでね、覚えておいてください。では、ここでまず覚えてもらったのは、where is? ほにゃららと聞けば、ほにゃららはどこにいますかと質問ができて、答えるときは、it's を使いましょうと。まあ今はね、上だから on も入れましたけど。というのはやりました。では次いきます。あなたのお母さんはどこにいますか？まあどこにいますかって。ここまで引いちゃおうか。さっきと同じですね。つまり、where is? となります。で、誰がどこにいるのって聞きたいから、あなたのお母さんなんだよね。で、マザーはお母さんです。あとは、あなたのが抜けてるので、まぁ、ちょっと懐かしいですね。あなたのは、これで、you are です。つまり、where is your mother? と聞くと、あなたのお母さんどこにいんのって聞くことができます。で、答えるとき、ドアのそばにいるよって。まぁ、ドアのそばにいるのが私のお母さんだよ、みたいな感じで答えたいと。で、さっき、この where is って質問したとき、it's で答えてねって話をしたんですが、ここは it's を使いません。it is ではないんです。なぜかっていうと、it's で答えるのは、まあ、物とか動物とか、まあ、物を聞くとき。例えば、カバンはどこにありますかとか、財布はどこにありますかみたいな。まあ、猫もそうだね。動物だから。ときは it's なんですけど、人で聞いてるとき、your mother、人ですよね。人で聞いてるときは、she か he で答えます。she か he。で、今、your mother は女の人、女性なので、彼女はって答えたい。つまり、スタートが C になります。C is ほにゃらら。これが男性ね。まあ、例えば、トムはどこにいますかみたいな感じだったら、ここが he になります。he is ほにゃらら。みたいに答えてください。で、あとは、ドアのそばにいるんだよね。で、そばっていうのは by です。つまり、ここは by。She is by the door. ってやると、by、そばになります。これで OK。いいかな？では右行きましょう。次、トイレはどこにありますかって。最後、the toilet。これトイレね。で、まあ、どこに。まあ、さっきはいますかだったんですけど、まあ、トイレなんでね、今度ありますかに変わりました。でもこれも変わりません。まあ、どこがあるので、where から始まる。そして、is をくっつけて、where is the toilet?ってなると、トイレはどこにありますかが OK。で、トイレは物は物というかね、人ではないので、答えるときは it's で答えます。まあ、もちろん it is でもいいですけどね、この it is だとちょっと入らなくなっちゃうんで、it's でいきます。で、階段の下にあります。最後の the stairs。これが階段です、これ。階段。つまり、階段の下にあると言いたいので、下は under。だから、Under the stairs ってやれば階段の下にありますが OK とこんな感じになります。いいかな。で、13番だけちょっと違う。この流れから違う。まあ、ここまでの12番までをまず覚えてください。今多分、まあ、みんなが使ってる教科書の流れはね、これと同じではないかもしれないんですけど、で、最後はあなたはどこでサッカーをしますかという質問です。あなたはどこでサッカーをしますか。で、これのポイントとしては、まあ、サッカーはね、あるからサッカー切っちゃおうか、先にね。で、まあ、どこがあるからさ、最初は where なんですよ。
where になる。で、今までの流れだと where is と行きたいんですよね。まあ、それでまあ勉強してるからさ。ただ、この文のポイントとしては、残りのも、ものを見ると、どこでサッカーをしますかなんだよね。しますか、これ、一般動詞使いますよね。だってサッカーをするってプレイでしょ。プレイサッカーだから。ってことは、一般動詞を使う。今までのは B 動詞なんですよ。ずっと is。これね、一般動詞使わない文だからさ、where is ってやってきたんですけど、サッカーをするというためには、プレイを使う。プレイは一般動詞だから、B 動詞が使えない。じゃあ、どうするっていうと、以前、勉強した what の使い方の時、一般動詞のコラボ編のやつね、でやりました。その時は、what do you ほにゃらら。what do you 一般動詞で作りました。で、今、what と where は同じ疑問詞のメンバーです。基本的に使い方は一緒です。だから What do you 一般動詞なんて同じ感じで What が Where に変わって Where do you 今あなただからね Do you で一般動詞のプレイを入れれば Where do you play soccer ということであなたはどこでサッカーをしますかという質問が完成します。で、なんでここに入れたかっていうと、まあ、今回タイトルは Where の使い方、丸1なんですよね。あ、ちょっと先に丸2が出てきます。その時に一般動詞とのコラボのやつ、取るつもりなんですが、まあ、一応ね、もうみんなも一般動詞を勉強してる段階なので、こういう使い方もあるよっていうのは、ぜひ頭の片隅に置いといてください。で、最後にちょっとおまけというか、覚えていてほしいことがあって、この on、上っていうキーワード、まあ、これで覚えてねっていう話をしました。で、もちろんこれが一番出てきます。ベッドの上みたいな感じで。で、あとよく狙われるのが、例えば、その絵はどこにありますかとか、その写真はどこにありますかって時に、壁に飾ってあるやつ。例えばね、これ今回文章でやってるんですけど、みんなが受けるテストの時には、結構絵が書いてあるの。テストの紙に。あの部屋の写真みたいな。それを見ながら、猫どこにいるって言って、自分でベッドの上にいるなって絵で判断して、で、書くの。It's on the bed みたいな。で、その時に、じゃあ、絵はどこにありますかって、絵が壁にかかってる。壁にかかっている時も、on を使います。まあ、壁が wall なんで、on the wall みたいな感じで、on を使うの。これね、ぜひ覚えておいてください。結構狙われます。この壁にかかってるやつね、on the wall です。いいかな。まあ、もちろんね、この辺も覚えてほしいんですが、まずは、where の使い方、そして意味。で、あとセットで出てくるね、この子たち、ぜひね、覚えてもらえたらと思います。では、今回は Where の使い方丸1やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。